愛南町の一品を紹介する広報愛南との連動企画、愛南一品図鑑。今回は浜栄水産浜田博人さんのじゃこ天を紹介します。うちの両親が始めたんですよね、もう自分が生まれた頃にもうやり始めてるんで、ちょっとどれぐらいかちょっとわからない、40ぐらいの時ですかね、もう26、7年にはなりますかね、1年中作ってますね。原料としてはこの辺の魚を主にやってるんですけど、それを吸ってあとはもうお塩とかなんとか味付けをして、あとその形になるようにやっていくだけですよね、塩とかその甘味料とかちょっとあともろもろ入れます。昔手でやってたんですけど、ちょっと間に合わないんで、機械になってきたですよね。他の人の品に比べると薄いですよね、まあお客さんには薄いんじゃねえかと言われるところもあるんですけど、まあ昔からこれなんで、かまぼことか、このサムになってからこのごぼ天とか、あとまあ給食なんかにこう天ちくわなんかも持って行ってます。地元の魚を主に使うということですね。これが一番ですよ。最近は魚が取れない、その魚ですよね、量ですよね。なかなかこう魚の量が少なくなってきてるんで、それがちょっと一番頭のあれかなと思います。 A マックスさんとかダイレクスさんとか新鮮市さんですとか、ミクにも電話かかってきたら行くようにしてますけど、あとは個人の お店さんにちょこちょこ下ろしてますよね。送りなんか日本全国やってます、電話で対応した時には美味しかったですとか、またお願いしますとか言ってもらいますよね。焦げ目がつく程度に焼いて食べてもらったら自分は好きなんですけどね。それはうどんに天ぷら入れるちょっと一味違ってくるかなっていう感じはします。お魚が少なくなってきたもんで、魚が取れてくれたらやっていっていいかなと。